そして7番車の堂村がラインの3番手、近畿勢動いていって青番周回の3コーナー、まず後ろから動いた近畿勢、そして中段合わせるようにして5番の松下、松下も踏んでまいりますでしょうか。松下と安藤両積極型のこの2人、ここに篠原を加えた3分線です。残り2周回中段5番の松下がかなり安藤の動向を警戒しているような感じ。安藤5番手、そして5番の松下、まだ誘導は残って正攻法変わらず3番の篠原です。ここから1番車の安藤踏んでまいりました。ジャンマイ一気に吹かしていって1番車の安藤、7番車の堂村ちょっと遅れているんですが、ここで近畿勢3車ドッキングいたしました。叩かれた3番の篠原が4番手、5番の松下が6番手で彼を聞いています。さあ1番車の安藤後ろから叩いてまいりました。残りは1周回、最終先行は近畿勢1番車の安藤です。縦ながら展開、最終の2コーナー逃げる1番車の安藤、追走が4番車の一ノ瀬、まくっていったのは5番の松下、松下のまくり4番手から3番手前届くかどうか。さあ2番手は4番の一ノ瀬が番手先行で回っていって3番手には7番車の堂村、近畿勢上位独占になるか、4コーナーを回ってくる。先頭は1番車の安藤、安藤先頭一ノ瀬捉えたか。